はい、皆さんこんにちは、ワンダルグルビッシュです。では今回はハーツオブアイアン4を続きをやっていきましょうということで、ほんの少し時間を進めています。まずですね、画面今ご覧いただいている通り、想定していたタイの戦争への参戦というのが起きました。まあ、すでにタイの国境沿いには部隊を展開してあるので全く問題はないです。これで当初予定していた計画だとですね、まず南京を攻略、まあ南京はもうすでに攻略をしました。南京を攻略した後は、まあ、日本軍の資源の源、東南アジア、まあ、この辺りのね、インドネシア諸島を確保していくというのを目的に考えていたんですが、これタイが参戦したことによって、まずマレー半島ですね、このマレー半島を見てみるとですね、実はそれなりに資源がある、特にゴム、このあたりむちゃくちゃ資源があるので、タイを経由してマレー半島の攻略を行いたいと思います。まあこの陸続きで進むことができれば危険な海を渡っていく必要がないので、まあある意味ラッキーというかありがたいというか、全然ウェルカムな状況です、このタイが参戦してきたというのは。で、部隊の一部はですね、大陸から日本軍を駆逐するために動かしていて、今ですね、中国方面、満州国方面に向かっている部隊は、この、ちょっと画面見づらいので動かします。第3遠征軍だけになってます。第3遠征軍だけ。なので、残りの部隊は、タイ攻略。あとはですね、一部フィリピンに、まあ、部隊を増派した関係で、軍が縮小。で、一つ、まあ、残念なというかね、悔しいというか、ありまして、ウェーク諸島だけですね、日本軍に取られました。まあ、ただこれは、そのうち奪還ができると思うので、まずは今お話した段取り、作戦、これで進めていこうと思います。では、早速時間を進めていきましょう。まずはタイをね、飲み込む。インドシナ半島、マレー半島を完全に、我がものとするというところからになると思います。まあ、タイはね、そんなに、まあ、師団数、軍の規模、現状多くはないのかなということで、確認しておくとですね、まあ、4師団と出てますけども、まあ、師団数4師団ということはないので、まあ、実際にはね、10師団前後が展開していると思うんですが、いずれにしても、まあ、温存していたアメリカ軍の精鋭部隊、第1軍、第2軍を投入しているので、時期にここは取れるかなと、バンコクまで進攻できるかなというふうに思っています。で、フィリピンの方、たびたび強襲上陸を受けては、跳ね返してということを繰り返していたんですけども、まあ、これをね、まあ、防御するというか、防ぐというか、そのために6師団でフィリピン、駐屯していたんですが、ご覧の通り今10師団に変更しています。これで強襲上陸をかけられても未然に防ぐことができるかなというふうに思っています。で、問題の海軍なんですけども、海軍はですね、今必死で艦艇作ってるんですけども、まずですね、ヨークタウンクラスの海、まあ実質次世代型空母と言っていいと思うんですけども、これが43年の6月なので、まあまだ1年近くかかるという状態です。すいません。で、あとですね、今潜水艦、これ2型作ってるんですけども、これ3型が研究終わってますので、この後ね、切りのいいタイミングで3型への切り替えを行います。で、こちらのヨークタウンはですね、12月に完成する、まあ約3ヶ月後ですね、画面の右上に、月が出てますけども、3ヶ月後にヨークタウンクラスができますので、これ先ほどお話したヨークタウンクラス2、次世代型空母とは別の、今の現行型空母になりますので、この空母完成したらこれもね、次世代型空母へと変えていければいいかなと思います。で、研究なんですけども、もう海軍ということで、海軍一辺倒でやっていきます。で、特にですね、今だと駆逐艦関係が結局のところ主力になってきているので、まあ、この後はね、しばらく駆逐艦周りを中心に研究の方は進めていこうかなと思います。ではまた生産のラインに戻りましょう。で、あとは戦闘機、支援機、特
等々はご覧の通りこのまま進めていきます。生産ですね。で、この大型戦艦作るにあたってはですね、まあ、残念ながら、今だと海軍の交渉が足りないので、今海軍のね、交渉を優先的に作るように、上の方に、建設の級を持ってきています。なので、これで、増強を図っていくというのを考えています。で、あと国家方針の方はですね、今一通り目星のを入れたので、今海軍の生産ということでこれを入れています。造船所の生産量がプラス 20%、まあ、つまり 20% 早く、作れるということになると思うので、これを今入れています。で、さらに、どうだろう。政治力全部使うのちょっと怖い気もしますが、政治力使って、空母、達人を入れましょう。こんなところになるかなと思います。で、大陸の日本軍を駆逐したら、どうだろう、台湾あたりを取ってしまうというのも手ですよね。レニングラード陥落ということで、まあこれはドイツ、ロシアの、まあ、勢力争い。まあそのあたりだと思います。ちょっと台湾にどんな資源があるか確認しましょう。それ次第で台湾の攻略をするかどうかを決めていきましょう。と思ったんですが、台湾なんもないな。なんもない台湾に、どうだろう。部隊を割くのはちょっと、そこまでの余裕はないのでやめましょうか。できれば満州を抑えて、日本の鉄資源。これを削り取って、まあ、結果的に、日本軍の海軍力を削ぐということができればいいかなと思います。お、じわりと日本軍がインドシナ半島で頑張ってるんだな。では一旦このまま時間を進めていきましょう。おそらくインドに展開して、タイに展開していた日本軍も温存された部隊だと思うので、まあ思ったよりも手こずっているっていう状況なのかなと思うんですが、まあ、数でね、こちらはアメリカ、イギリス連合軍で戦ってるので、まあ、優位に進められるんじゃないかなと思います。では一旦時間を進めていきましょう。
さてと、ですね、戦線の方なんですが、まあ、大きく2つの戦線を構築中ということで、1つが今ご覧いただいているタイ、まあ、インドシナ半島、この辺りの戦線なんですけども、最初にお話していた楽観的な情勢から、まあ、少し、厳しいというか、戦線が動かないというか、思ったよりタイ、日本、連合軍、頑強な抵抗を続けているという状況で、アメリカ、イギリス連合軍が、まあ、進攻が進んでいないと、遅々として進んでいないという状況です。ご覧の通りですね。これちょっと打開を図っていきたいところなんですが、まあ余剰兵力ないので、しばらくこの状態が続いてしまうのかなというふうに思ってます。で、もし戦力的に余裕が出てくればですね、まあ、海域としては今この南シナ海抑えているので、強襲上陸をかけて、バンコク、あるいはヤンゴン、このあたりから、まあ、奇襲を行うというのも一つの手かなと思ってるんですけども、それにしたってね、大陸の方で一部、日本軍が、反攻作戦を行っているということもあってですね、その戦力の余裕がないという状態です。ベーリング海、ここで日本が強襲上陸か、アツトも失うな、これは。まあ、アツトは失ってもいいので一旦放置しましょう。いや、日本軍本当にね、しつこい。性格的には僕もしつこいってよく奥さんに言われるんですけど、日本軍ね、しつこいです。で、一方ですね、満州方面へ向かっている軍は順調です。ご覧の通り、もう満州の目前まで迫っていると。で、一方ですね、大陸の方で、日本軍が反攻してきているものに関しては、抑えを、今派遣中なので、これがしっかり機能さえしてくれれば、大陸から再びね、日本軍を駆逐できるかなというふうに思いますので、まずはその作戦を展開していくということで、今現状、作戦進行中です。で、イギリス軍もある程度師団を送ってきてくれているので、まあ、この師団と連携してですね、しっかりと大陸の安定維持を図っていくというところですかね。このね、タイがね、硬いんですよね、思いのほか、本当に。もうちょっと、まあ、安易にというか、サクッとというか、済むかなと思ってたんですが、予想以上に硬いというところですね。まあ、タイといえば、そういえば、タイ、2日目までのね、旅行記の話をこのハーツオブアイアン4の中でしてたと思うんですけども、じゃあ今日は3日目のね、話をちょっとだけ、画面見ていただきながら、また、ワンダーがくだらないことを話してるなという程度にね、軽い気持ちでお聞きいただければと思うんですけども、まあ、基本的にタイ、僕が過ごしているのは、まあ、夜ね、遊ぶので、まあ、午前中とか昼間は何もやることがないですということでね、この日も昼間は3日目、10時とか11時前には、ジムに行ったと思いますけど、まあ、ジムに行ってます。基本ね、毎日ホテルの中にあるジム、結構本格的なジムですね。いわゆるスポーツジムと、設備的には何ら変わりはないです。が、日本のジム行くといつもコミコミしてると思うんですけども、まあ、タイのね、ホテルの中のジムはスッカスカなんで、まあ、好きな機材を好きなように使えるという快適な状態で、まあ、夜ね、体力を残すために、まあ、走り込みとかはね、ランニングマシンを使って30分程度軽く走り込んで、あとは胸筋、腹筋、基本的な部位を、まあ、鈍らない程度に軽く鍛えるということをやって、まあ、お昼はその辺で適当に食べて、で、その上でね、この日は確か3時ぐらいに一旦 MP、マッサージパーラー、たびたび僕が行ってるマッサージ屋さんとはまたちょっとね、業種、形態が違うマッサージパーラー。日本で言うとね、いわゆるソープランドに近い、まあ、業態サービスの、まあ、お店があるんですけども、ホアンクワンっていうところが、まあ、一つ密集しているところの地域なんですね。まあ、いくつか MP、ソープランド、
が密集している地域あるんですけども、まあ、よく行くのがね、そのホワンクワンなんで、ホワンクワンの方に行って、いくつかね、店を回ったと。で、以前ね、ナタリーとか、まあご存知の方いるかもしれませんけども、超メジャー級のお店がね、未成年者を働かせてたっていうことで、摘発されて、だいぶね、密集地帯とはいえ数が縮小している状態です。で、昔密集して、まあ、すごく繁盛してた頃は、1時、2時が女の子のピークだと言われてたんですよ。要は日本人とかが、まあ中国人含めてね、退去して押し寄せるんで、遅くなればなるほど女の子がいないと。まあ、とはいえね、回転してきて戻ってきてとかっていうのはもちろんあるんですけども、ピークが1時、2時だとかって言われてた時代があったんですが、もう今ね、3時とかに行っても女の子はパラパラ、10人いるかいないかぐらいだったです。で、もちろん女の子が回転して戻ってきたり、あるいは出勤してくれ、来てくるのを待ったりとかっていうことができて、このね、MP がソープランドと一番違うのは、もう女の子がひな壇にずらっと座ってると。で、実物を間近で見て、まあ、選ぶことができるんですね。で、名前と、その女の子の値段が書かれているの、まあ、バッジみたいなものをその女の子がもうつけてるんで、まあ、この子みたいな感じで言うと、そのバッジに書かれた値段を、まあ、支払うという形になってます。で、女の子によって値段がやっぱり違うんで、もうこのあたりがね、結構、まあ、お前が言うなという話ではあるんですけども、まあ残酷だなというか、って思ってしまうんですけども、まあ女の子はですね、多分、まあルックスももちろんそうなんですけど、年齢とかで、年齢だと何人かですよね。タイ人なのか中国人なのか、ラオス人なのかとか、まあその何人かによっても値段がやっぱり、違ってきているようです。で、まあ残念ながらというかね、ちょっと、ビールとか飲みながら、ひな壇の前に座って、テーブルがあるので座って、そこでね、女の子を待つことができるんですけども、まあ、今回はね、まあ、何店舗か回って、で、ちょっとね、早かったのかなっていう、まあ、部分もあって、まあ、退散をしてきたという状態ですね。おっと、ちょっと待ってね。ここで、どうだろう。主力艦隊、第一艦隊と第三艦隊、味方ですね。これに対して敵、日本タイの連合艦隊が遭遇しそうだな。これ遭遇してくれた方が嬉しいな。艦隊戦力見ると、むしろ我々の方がやや有利ぐらいだと思うので、ここで先端開いて、日本海軍を叩ければ嬉しいな。ちょっと、どうかな、微妙かな。で、まぁ、ちょっとタイの方に話を戻すとですね、まぁ、そんなこんなでホワンクワンまで足を伸ばしたんですけども、まぁ、これぞという女の子見つけられず、結局ね、何をしたかというと、エンジェル。もう、お前エンジェル行き過ぎだろっていうところなんですけども、まあ、エンジェルに行って、まあ、やっぱりね、一汗かいたと。あ、そうそう。ごめんなさい。ちょっとせっかく画面で、行ったり来たりしてしまって申し訳ないんですが、原子、爆弾と核の開発ということで、一応ね、こちらの核爆弾の研究を始めています。今までね、核とかを原子力発電所の建設、この研究を進めてきたというところだったんですが、今回ね、新しく、ついに原爆の開発に着手してます。大陸の方はどうだろう、満州の方は順調だけど、南京近辺、香港、この辺りがちょっと苦戦してますね。まあ、部隊数は申し分ないんで、まあ、直近に鎮圧できるとは思うんですが、それにしたってというところですね。で、まあ、タイ、ベトナム、この辺りは相変わらずと、一進一退ですね。進んだり戻ったり。もうちょっとしっかりとした戦力送って一気に壊滅させたいところなんですけど、余剰兵力がもうほとんどないので、ちょっとそれも難しい状況ですね。気になるのがここだな。思ったより、やっぱり日本軍がしっかり抵抗してきてるんで。
どうやってこれ駆逐するかだね。まあ、イギリス軍もある程度戦力を割いてくれている様子はあるんですが、まあ、包括的に潰していくしかないかな。ここはアメリカ軍としては都合20師団弱、19師団を投入してるんで、まあどうしても潰しておきたいところですね。で、イギリス軍はというと、まあどちらかというともう満州に主力を送っていて、この大陸、東側から上陸、再上陸をかけてきた日本軍に対しては、そこまで軍を送ってきていないという状況が見て取れますね。香港なんかはしっかりイギリスが守ってほしいなというところなんですけどね。このあたりは先端が開かれる様子はちょっとなさそうだな。まあやっぱりこの東シナ、南シナ、フィリピン近海は日本軍、日本海軍の力が依然として強いという印象を受けざるを得ないな。で、このまま行くとですね、陸軍、まあ、満州を目指している軍に関しては、どうだろう、蒙古国、満州国、にもうすぐ到達できるかなというところまでは来てますね。おそらくそんなに時間かからずに、到達できるかなとは思います。で、エンジェルはね、僕はもう最近90分コースばっかりですね。60分だとねちょっと世話しないというのもあって、まあもうほぼほぼ90分コースいつも。で、エンジェルの場合だと、まあ、日本語できる女の子が、まあ、1割から2割程度。まあ、純粋に遊ぶだけだったらね、正直必要ないので、会話は。まあ、もちろんね、多少の会話はあった方が楽しいと思うので、まあ、簡単なコミュニケーションを取れる程度の英語力があれば、もう、エンジェル一択だと思います。ラインナップによってはやっぱり、日本語できる女の子多めに取り揃えてるところとか、お店によって多少カラーの違いはあるんですけども、エンジェルはね、本当にオーソドックスよ。なんで、まあ日本人特化型っていうわけでもないんで、とはいえね、そんな難しい英語とかコミュニケーションとか、まあやることは決まってるので必要ないんで、もう本当に初めてバンコク、マッサージ屋さん行きたいという場合にはもうエンジェルをね、僕は強く、皆さんにお勧めしてます。で、エンジェルのある界隈は、マッサージ屋さん密集地帯なんで、まあ、エンジェルに限らずね、いろんなお店、まあ、ちょっと入りづらい店構えのところもあるし、実際エンジェルは相当入りづらい店構えです。が、まあ、入って出てっていうのは全く問題ないので、まあ、そういったね、楽しみ方してみるのもいいんじゃないかなと思います。で、まあ、エンジェルで90分コースした後は、一旦、まあ、ホテルの部屋に戻って、夕食をとって、で、いつもの、ゴーゴーバー、バーホッピングを行ったっていうところですね。で、ね、この3日目の夜はね、前からちょっと気になってたものの、顔がね、ツンっていうちょっときつめの顔をした女の子がいて初めてペイりましたね。で、何度かお話してるんですけど、僕結構そういうね、きつめの目をした、いわゆるきつね目、ホックスフェイスって僕は呼んでるんですけど、ミカミックスとかはね、もう、ああ、これ、この子は、ワンダーが好きそうだわ、とかってすぐにわかると思うんですけど、まあ、そういう典型的な女の子、前から気になってたんですけど、ついに召喚しまして、でね、見た目はめちゃくちゃきつくて、っていう感じだったんですけど、呼んでみると、ね、結構、普通というか、性格的にね、結構きつくはない女の子だったんで、もうね、今ね、お気にランキング2位に急浮上しつつあります。まあ、ちょっとこのお気にランキングとかに関してはね、またミカミックスとのラジオとか機会があれば、そこでお話したいなと思うんですけども、まあ、そんなこんなで、まあ、3日目を終えたというところだったと思いますね。でもお昼はね、
以前は多少観光したりしたこともあったんですけども、最近全く観光してないんで、8月に新しく5泊6日で、バンコク行きタイのチケット取ったので、この時はね、お昼に収録をするのか観光するのかしっかり決めて、お昼の時間もちょっとね動こうかなというふうに思ってますんで、その時はまたちょっと違う系統の旅行記、旅行談がお話できるかなと思います。さあ、というところで、どうですかね。ほとんど進捗、進展、戦局の変化はないんですが、まず一つ、大陸の方は師団、19師団しっかり投入したんで、パッと見グリーンがついている状況。まあ、戦局が有利に進んでいるかなというところなので、このまま一気に押し込みましょう。で、満州の方は少し、進み方が遅くなったかなという印象はあるんですが、それでも、じりじりとにじり寄っていっているので、まあ、このまま蒙古国、満州国を取って朝鮮半島まで、攻略が進んだら、もうこれね、タイの方、インドシナ半島の方が手こずるようであれば、もう一気に、日本海を渡って本土攻撃、日本の本土攻撃っていうのもちょっと視野に入れましょう。まあ、日本の本土にどれくらいの戦力が残ってるかっていうのもあるんですが、まあ、ここのあたりもね、日本海一時的にしっかりと制海権を取って渡海作戦を行っていくっていうのも検討しましょう。というところでね、ちょっと時間長くなってきましたので、今回はここまでにさせていただいて、次回ね、引き続きこの続きをプレイしていきたいというふうに思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。